今回は値上がりしてさらにサーチ対策されました。皆さんこんにちは、ジェイソンオルゴブルだ、ヒューリーだ。はい、今回紹介するレゴはこちら。はい、こちらレゴスーパーマリオキャラクターパック5を開けます。はい、こちらは今年の夏に発売されたレゴスーパーマリオの新しいキャラクターパックです。キャラクターパック5から箱型になりました。で、さらに言うと値段も少し上がりました。外箱はこのようになっていて、今回のキャラクターパックは全8種類です。トッテン、ズングリ、赤ヨッシー、ハンマーブロス、紫キノピオ、オカメック、チビヨッシー、青ヘイホーです。前のキャラクターパックはこれで1個500円だったんですけど、今回こちらは1個700円になりました。僕個人的に言えば前のシリーズの方が値段も手頃で買いやすくて、あとサーチしやすかったんですけど、今回は値上がりしてさらにサーチ対策されました。ただその代わりキャラクター自体がちょっと大きくなってるのと、あとは台座パーツが大きくなってますので、まあ、これだったら値上がりは妥当なんじゃないかなって思います。はい、今回はこちらのキャラクターパック5を3つ買ってきましたので、3つ一気に開けます。ちなみにこの中で欲しいのであれば、コカメックとハンマーブロスと青ヘイホーとトッテン、この4体が欲しい。では1個目開けます。ではいきます、せーの、ジェット。あー、こんな感じで入ってんだ。で、おお、キノピオだ。で、それと台座パーツは、おお、でかい。いつもの台座パーツより一回り大きいです。そして説明書には各キャラクターのラインナップが載ってます。キャラクターもそうなんですけど、今回台座パーツめちゃくちゃ気合入ってますね。うわ、これ全種類揃えたいなはい、一つ目はキノピオでした。では2個目開けます。ちなみにこちらは徳島のトイザラスで、適当に前から3つ取りました。いただきます、せーの、ジェット。え、おお、やった、ハンマーブロスだ。なんかもう1個入ってる。おお、ハンマーブロスの甲羅が入ってます。2個目で欲しいのが出たのでめちゃくちゃ嬉しい。はい、2個目はハンマーブロスでした。では最後3箱目開けます。いただきます、せーの、ジェット。ん？ハンマーブロス？え？あー違う、これあれだ、コカメックだ。おお、今回で欲しい4つのうち2つが出ました。これ結構いいかもしれない。はい、最後はコカメックでした。はい、今回の結果はキノピオ、ハンマーブロス、コカメックが出ました。今回で欲しいと思ってた4種類のうち2種類が出ました。なんかそう思えば前回のあれがなんか嘘みたいに見えますね。で、今回パーツなんですけど、それぞれめちゃくちゃ多く入ってます。これは作りごたえがあってすごく作るのが楽しみです。では今回出たこちらの3種類種類を一気に組み立てます。はい、3つすべて完成しました。おお、今回のキャラクターパック5は台座もキャラクターもすごいリニューアルされています。やっぱ個人的にはやっぱ台座パーツの完成度めちゃめちゃ高いですね。では1体ずつ見ましょう。まずこちらがキノピオです。全体をぐるっと見るとこんな感じで、キノピオの台座パーツは山ステージとなってます。今回のキャラクターパックの台座めちゃめちゃ豪華ですね。台座に使われているパーツも前のものよりちょっと多くなってます。はい、こちらがキノピオです。今回のキノピオは紫色です。レゴピーチに付属するキノピオと比べると造形は似てるんですけど、足パーツと表情パーツと配色が違います。ちなみにキノピオにはカラーコードは付いておりません。はい、続いてはこちらのハンマーブロスです。全体はこのようになっていて、台座パーツは取り出ステージとなってます。はい、こちらがハンマーブロスです。右手にはハンマーを持っています。僕が知ってるハンマーブロスってハンマー2本持ってるんですよね。ただ今回のキャラクターパックには1本しか付いてきません。まあ個人的にはもう1本入れて
てほしかったなって思います。ちなみにキャラクターの大きさは今までのキャラクターパックの約2倍はありますね。これで200円しか値上がらないのだったら案外お得かもしれないなはい、台座パーツはこのようになっていて、この台座パーツの炎めちゃめちゃいいですよね。はい、続いて最後はコカメックです。全体はこのようになっていて、コカメックは空のステージになってます。台座パーツにクリアパーツが使われていますので、コカメックが空を飛んでるように見えます。はい、コカメックはこのようになっていて、個人的にコカメックのこの目のパーツめちゃくちゃいいですね。実を言うと僕家にクッパの飛行船がありますので、カメックとちょっと見比べたいですねはい、こちらがコカメックの台座パーツになってます。僕個人的にこの白いパーツが雲を再現しているところがすごいと思いました。このコカメックの台座パーツ結構好きです。はい、それではレゴマリオ、レゴルイージ、レゴピーチで音声確認いきます。まずはキノピオから鳴らします。続いてはレゴルイージいきます。ヘロデイ、It's me again、 ママミーヤ。あ、1個しかくれないでは最後はレゴピーチ。あ、たまに1枚しかもらえない時あるんですね。続いてはハンマーブロスいきます。カラーコードは背中にあります。ではいきます。おお、ハンマーブロスはボスキャラ扱いなんですね。でそれ以降はハンマーブロスは4回踏んづけると倒すことができます。ではルイージいきます。では最後ピーチいきます。では最後はコカメックいきます。コカメックはおそらく一回踏んづけたら終わりですね。ではいきます。あ、やっぱりいつもの踏んづける音が出ました。続いてはルイージいきます。最後はピーチいきます。はい、レゴスーパーマリオキャラクターパック5はこんな感じです。はい、ということでレゴスーパーマリオキャラクターパック5を開けてみました。今回からキャラクターパック5は箱型になって値段も上がったんですけど、値上がりした代わりにキャラクターと台座パーツが大きくなったので、まあこれはこれでいいかなって思います。ただこれ1個700円もしますので、まあ実質レゴのちっちゃいキットですねまあ個人的に言えばコンプリートするまで開けたいんですけど、箱型になったのでサーチができないのと、あとはこれ1個700円もしますので、箱買いするか出るまで買い続けようかはちょっと考えておきます。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんならー、イエーイ、ヤハハハハ。